目が覚めたのね。美月ちゃんたちには列車に残って辺りを見張ってもらってるの。そろそろ私が待っている人が来る時間のはずよ。私が離れてまだ数ヶ月でしょ。どうしたら宇宙ステーションがこうなるかしら。戻ったのね、ヘルタ。この人こそ宇宙ステーションの真の主人、天才クラブ会員番号83番のヘルタよ。なんで天才クラブのことを言うの？紹介するならちゃんとして。私の非凡な偉業の数々はどれも83より聞こえがいいでしょ。あなたが見ているのは私が作ったロボット。この子を操作してあなたたちと会話してるの。今の性格はこのお子ちゃまってわけ。じゃあしっかり観察しないとね。まさに神業ね。私が宇宙ステーションを作ったのはこの覚醒していない性格を拘束してブルーを災いから守るためだったのに。どこの誰か知らないけど、まさかこんなお子ちゃまの体で。それに性格は彼女の体内でとても安定しているわ。そうね、このお子ちゃまの体質本当に興味深い。ふっ、私と比べればあなたはお子ちゃまでしょ。何歳なの？人は見た目じゃ判断できないわ、ヘルタ。それにあんたのその体、彼女よりかなり年下よ。私は違う。ふん、この子あなたのところの美月なのかと同じタイプじゃないでしょうね。そこの彼女を研究してもいい？それは私が決めることじゃないわ。このお子ちゃま、金銭感覚がしっかりしてるね。あまりいじめないでちょうだい。今は興味があるから何でもやろうと思える。体内に性格があるなんて面白い。分かったかしら。つまりヘルタはあんたに宇宙ステーションに残ってほしいみたいよ。いや、厳密に言うとしばらくの間だけかな。研究が終わった時、あるいは途中で興味がなくなった時はお子ちゃまには出て行ってもらう。その後は？その後？それ私に関係ある？はあ、あんたにはもう一つ選択肢がある。今ホームに請求列車が止まっていることは知ってるでしょ。もしあんたが望むなら私たちと一緒に行くこともできるわ。列車と性格には深い関わりがあってね。あんたの悩みは私たちが探している答えなの。それにいつでもここに戻ってきてヘルタに研究させることもできる。彼女は今興味津々よ。悪くないね。それなら多少は新鮮さを保てる。それにお子ちゃまが必要ない時は私が後のことを考える必要もない。私は列車に乗った方がいいと思うよ。ここに残ってくれてもいいけど、あなたあんまり役に立たないでしょ。列車に乗るなら定期的に戻ってきてね。事前にアスターかアーランを探してアポイントを取ってくれれば研究のための時間を空けておくから。そう焦らないでヘルタ。アスターは主制御部分にいる。彼女にはアスターとも話をしてもらってちゃんと考える時間をあげましょう。私はホームで待ってるわ。まだやりたいことがあるだろうし会いたい人もいるでしょ。焦らなくていいからね。決まったら私を探しに来てちょうだい。
ザンダーワン桑原、天才クラブ会員番号1番。私の純粋な敬意を表そう。正直なところ、ポルカカカム、天才クラブ会員番号4番。ねえ、労働こちらはミスヘルタ、天才クラブ会員番号83番。年老いた彼女は若く、この宇宙ステーションは やっと来た。最初から動いてないからよ。あなたが見ているこの体は、宇宙ステーションにたくさんあるリモートで動作する人形なの。無駄話は終わり。私と数人の同僚とで大きなプロジェクトに取り組んでいるの。成功すれば数千琥珀期にわたり私たちを悩ませてきた究極アイオン。考えてみて。あまりアイオンはどうして。何それ、ちゃんと私の話を聞。天才クラブのメンバー4人で協力してプログラムを書き上げたの。オフィスにある大きなマシンは見た？私はそれをメタバースと呼んでるの。ダメ？協力者もそう言っていたし、私は結構気に入ってるんだけど、他人の助言には素直に従うことにしてるから。模擬宇宙、早速体験しに行こう。私は模擬宇宙の中であなたのガイドをする。あ、
今さら後悔しても遅い。同点元気、勝負一角。争いに意味はない。やっ、ルールは破るためにある。殴ったね。うちのとっておきを食らえ。あと少し。これ。後悔しても遅い。やっ。同点元気、勝負一角。はっ。同点元気、勝負一角。逃がさない。殴ったね。ルールは破るためにある。逃がさない。うちのとっておきを食らえ。
やっ。まなざし、風、すべてがひらめきになるんだ。一緒にレシ言わなくてもわかるでしょ。うちらここまで結構いいコンビだったし、おまけに同年代じゃん。でもあんたまだ何か悩んでるみたいだね。待ってるからね。眼差し、風、すべてがひらめきになるんだ。
ふっ。同点元気、超無一角。はっ。騒ぎを起こしたくはない。同点元気、超無一角。はっ。あっ、くるくる。こんな大きなダイヤモンドあげるね。
争いに意味はない。同点元気勝負一角。はっ、龍グッドね。うちのとっておきを食らえ。逃がさない。くるりん、はあ、くるくる。ルールは破るためにある。始末するかは私の気分次第よ。ふっ、同点元気勝負一角。ふっ、くるりん。こんな大きなダイヤモンドあげるね。どう？考えは決まったかしら？ええ、何でも。そんなにかしこまらないで。あんたもあのデカブツを倒してくれたじゃない。あんたが宇宙ステーションを反物質レギオンの毒手から守ってくれて本当に助かったわ。宇宙ステーションから器物を一つ拝借するくらいなら。そうだ、列車にとっくに住んでるわ。でも今はもういつも通りのこと。既存の航路をたどっても今まで通りアキビリの足跡をたどるわ。私たちはこれ広い星の海を、あんたが他の人、性格は確かに理由の一つだけど、あんたには他の人と比べて自分は何、自分で理解するの。あんたは性格はどう考えなら私についてきて。Till we make it. Oh. Oi. We will. Come with me, take the journey.
そう、お前じゃ。お前のことは姫子から聞いておる。いいか新人、大事なことは一度しか言わんぞ。最近お前は特別だといろんなやつから聞くが、ここは請求列車じゃ。この列車の乗客なら誰もが秘密の一つや二つ抱えておる。乗車したからにはここのルールに従ってもらうからな。よく覚えとけ。特別なのはお前だけじゃない。俺はパム、ここの車掌じゃ。列車の中で困ったことがあったら俺のところに来るように。君か。それは何よりだ。とにかく、いや、俺は怖がらせるつもりはないが、だが重い話はここまでにしよう。跳躍が始まるまで。想像していた請求列車と、ええ、そしてそれぞれが未知の地だから開拓もこの外観。そうそう、美月ちゃんと炭鉱は自分の部屋に、あの子たちのところに行ってみたらどう？若者同士仲良くね。ここは普段みんなが集まる場所で、そういえばパムのことだけど、機嫌が悪そうに見えても本当は久しぶりに来た新しい。だから何か質問があれば遠慮なくパムに聞いてちょうだい。もう来たのか。社交辞令というものを知らんようじゃな。それで俺に何の用じゃ。お前あれを、姫子の趣味でな、色あれは少し改造されて、炭鉱の部屋？ああ、資料室のことじゃな。炭鉱はあそこに居座っているだけじゃ。美月ちゃんの部屋はその隣じゃから、ついでに会ってくるといい。なの？ああ、そう、うん。勇気が美月ちゃんの部屋なら客室車両にある。ただ、あちこちフラフラするのが好きな娘じゃから、部屋にいるとは限らないぞ。列車の跳躍には安心しろ。列車でのお前の一挙手一投足はこの俺の目から逃れられんからな。姫子は蓄音機で音楽を聴くのが好きなんじゃ。これちなみに要は黒い円盤を収集するの。電子機器の音が聞こえるような。うん、何か用か。そうか、ここは列車の全乗員に開放されている場所だから、
かつてアキビリが歩んだ道のほとんどは、だから収集した資料、あの端末が見えるか。はじめまして。ようこそ請求列車へ。あ、いいところに来た。写真を撮ることと日記を書くことだよ。こんにちは。私は宇宙ステーションヘルタの所長、アスタ。私はヘルタ。今は忙しいから、リモート人形の応答返答機能に任せる。鍵がかかってない。少しだけなら大丈夫だよね。自分が後悔しないような未来にたどり着く。この短い間にいろいろなことが起きた気がする。遅いぞ。これでやっと揃ったな。どうせあいつは来ないじゃろ。放っておく。そうじゃ、車掌からのちょっとしたボーナスじゃ。お前への投資だと思って受け取っておけ。よし、早くこれから。せっかく時間があるの。次の駅に行くけど、どう？ワクワク。あんたにとっては初めての旅だから、うちの2倍はワクワクしてるんじゃない？
あんたって幼児ちゃんみたいだね。まだ起きてもないことを心配してどうすんの。若者は気合よ。まずは不安の確かに次は意識を集中させて。違うって、これは科学的な方法なんだから。最後は思いっきり。ただの暗示で何が悪いの。不安や心配をなくせるならそれに越したことはないです。宇宙銀河列車アイオン SF 映画の世界にでも召喚されたの。私の体の中に性格とかいうわけのわからないもの。星を捕まえてるの。うちもやったことあるよ。ま、星じゃなくてライトだったんだけどね。氷の中から目覚めた時、おぼろげに星の光が見えたんだ。だから思わず手を伸ばしたんだけど、それはライトの光でね。その時それを列車のみんなに見られたんだよ。超気まずかったな。あ、まだ行ってなかったよね。列車に引き上げられる前、うちはずっと大きい氷に封じられてて、宇宙を漂流してたんだよ。姫子と幼児ちゃんと、あともう一人の誰かが氷を溶かして、うちを助け出してくれたんだ。さあね、昔のことは全然思い出せなくて。うちが誰なのかも、本当の名前も、どこから来たのかも、全部きれいさっぱり忘れちゃった。だからうちは列車に乗って一緒に旅をしてるんだ。いつか自分の過去が見つかると信じて。ありゃりゃ、なんか重い話になっちゃったね。大丈夫、うちが先に言い出したんだもん。そんな顔しないでよ。は、車掌さんだ。すでに列車は宇宙ステーションの安全範囲から出ておる。10分後には跳躍を開始する予定じゃ。二人はちゃんと座っとくように。揺れには気をつけるんじゃぞ。うん、毎回わざわざ言いに来なくていいんじゃないかな。パム、もう長いこと乗ってるんだから。乗客の三月なのかが毎回自分の限界に挑戦して転ぶからの。これをナノ転び八起きという。なんちゃ。車掌さん、ジュースもらっていい？ありがとう。跳躍まであと5分じゃぞ。何か飲みたかったら終わってからにするんじゃ。だって喉が渇いたんだもん。まもなく跳躍が始まる。しっかり準備をするのじゃ。転ばない。5 4 3 2 1。何千年も過ぎ、今のヤリイロシックスはこんな姿になってしまったのね。え、あの真っ白な星が今回のうちらの目的地なの？そうよ。今回の開拓の旅はそう簡単にはいかない。空間パラメータ異常。正規の安定率が 12% まで下がっておる。プラン変更じゃ。この駅での停車期間を7日から無期限に延期するぞ。無期限じゃ。異常が解消するまでな。通常の地面を走る列車で例えたら、まるで線路が突然途絶えて
その先に、そういう時は緊急停止するしかない。強引に進めば取り返しのつかない結果になる。今回もこうなるなんて言わなくてもわかるけど、今の世紀の異常も。暫定検測の結果はもう出ている。異常の根源はやはり性格だ。ああ、君の体内にある性格と同じ物質だ。性格に関する謎は多く、ヘルタでさえ完全には解明できてない。でもあんたが心配する必要はないわ。正確に進路を塞がれた。ただ一つ確信できるのは、性格の降臨は文明や生態系に劇的な変化をもたらすとともに、ヤリーロ6がこのような氷に覆われた星になったのも。私たちの推測では、性格はあるアイオンが各世界にばらまいた災禍の種、災いの根源を断たないと開拓なんて話にならないわ。つまり一仕事あるってこと。今回の開拓の旅はあんた、それから美月ちゃんと炭鉱に任せたいと思う。旅の目的ははっきりしてるわ。この世界に災いと空間の歪みをもたらした性格を見つけ、列車に持って帰ってきて。いいよ、また力を合わせる時が来たね。宇宙ステーションであんたたち3人が息ぴったりなコンビネーションで多くの問題を解決。今回も俺たちの出番はなしか。あんたが行きたがっているのは知ってるけど、これでいいのなら、タンコを見つけて、彼多分すでにヤリーロ6に関する生態と観測データを整理し始めてるでしょ。